おはようございます。今日はマルコによる福音書続き2週間ぶりですが、9章の14節から29節を読んでいきます。早速今日は読んでいきたいと思います。14節からです。児童が他の弟子たちのところに来てみると、彼らは大勢の群衆に取り囲まれて立法学者たちと議論していた。群衆は皆イエスを見つけて非常に驚き、駆け寄ってきて挨拶した。イエスが何を議論しているのかとお尋ねになると、群衆の一人が答えた。先生、息子をおそばに連れてまいりました。この子は霊に取り憑かれて物が言えません。霊がこの子を襲うと所構わず引き倒すのです。するとこの子は泡を吹き、歯ぎしりをして体をこわらせてしまいます。この霊を追い出してくださるようにお弟子たちに申しましたができませんでした。イエスはお答えになった。なんと不信仰な時代なのか。いつまで私はあなた方と共にいられようか。いつまであなた方に我慢しなければならないのか。その子を私のところに連れてきなさい。前回読んだ直前の箇所は、イエス様と三人の弟子たちが山に登って、その山の上で雲がに囲まれて、その中で神様の声を聞くという素晴らしい経験をしたという箇所でした。で、今日の箇所は、その山の上からイエス様とその三人の弟子たちが、四人が降りてきた時の出来事です。山に登らなかった、イエス様に連れて行ってもらえなかった、残っていた弟子たちは群衆に囲まれていました。そして立法学者たちと議論にもなっていたようです。弟子たちは、そして群衆の中にいた一人の父親の願いを叶えることができないでいました。立法学者たちはそのことでもしかしたら弟子たちを責めていたのかもしれません。最初に今日ここで確認したいのは、ここにある状況というのは私たちが日々置かれている現実でもあるということです。イエス様がおられない中で、イエス様の不在の中で、私たちは様々な困難な状況に置かれます。この父親の立場で言えば、死にそうになっている、死の危険にある息子を誰も助けられないということに絶望しています。もちろん、そしてこの男の子自身も小さい頃から何度も危険な目に遭ってきて苦しんでいます。また、弟子たちの立場で言うなら、そんな彼らを助けられなかったということに焦って、そして無力感と失望を感じていたと思います。その上、立法学者たちは彼らに敵意を向けてきました。またそこにいたヤジ馬の群衆たちからも、弟子たちは冷たい視線を受けていたと思います。私たちはみんなそれぞれこういうことのいくつかか、もしくはもしかしたらそのすべてを経験したことがあると思います。イエス様はそんな状況の中に入ってこられました。そして、なんて不信仰なんだと嘆きました。イエス様は私たちにもそう言われていると思います。ただ信じればいいのに、なかなかそうできないのが私たちの現実です。だからこそイエス様はこの世界に来られたとも言えます。弟子たちと群衆の不信仰さを嘆いてばかりではなくて、すぐにその子を私のところに連れてきなさいと言われました。イエス様は私たちが信じられないからといって、不信仰だからといって、私たちをもうあなたは助けないよと、助けることをやめるような方ではもちろんありません。そうではなくて、ただ私たちが信じられないままでも、不信仰なままでも、助けを求めることをやめないように、それを望まれています。続きを読んでいきたいと思います。20節から22節です。人々はその子をイエスのところに連れてきた。霊はイエスを見るとすぐにその子に痙攣を起こさせた。その子は地面に倒れ、泡を吹きながら転げ回った。
イエスは父親に、いつからこうなったのかとお尋ねになった。父親は言った。幼い時からです。霊は息子を滅ぼそうとして何度も息子を火の中や水の中に投げ込みました。もしできますなら私どもを憐れんでお助けください。イエス様はこの男の子をすぐに癒すのではなくて、その父親と会話を始めました。いつ頃からこうなったのかとイエス様は尋ねています。で、このイエス様の問いというのは、父親にこれまでのことを話させるための質問です。それは父親に苦しみを告白することを促すものでした。あなたはどれくらい苦しんできたのか、何に苦しんできたのか、何から救ってほしいのか、これまでイエス様が出会って癒してきた人たち、多くの人たちにもイエス様が尋ねた質問です。イエス様は私たちが自分の口で自分の苦しい思いを打ち明けるということを望まれます。それはイエス様が一人一人と、私たち一人一人と個人として関わりたいと願われるからです。皆さんは自分の苦しみをイエス様に打ち明けているでしょうか？それは苦しみが大きければ大きいほど難しいことかもしれません。なぜなら、まず自分でその苦しみに直面しなければいけないからです。でも考えないようにすることとか、避けて通ることというのは、その場しのぎにはなるかもしれないですけれども、いつか直面しなければいけない時が来ます。イエス様はちゃんと答えてくださるので、どうぞ打ち明けてみてほしいと思います。それから、教会というのはイエス様の体としてお互いに苦しみを打ち明けることができる場です。誰にでも話せることではなくて、誰か一人にでも勇気がないと話せないことも多いと思います。でも、自分とイエス様の間だけに留めておくのが苦しいなら、誰かそういう人を与えてくれるようにイエス様に求めていただきたいです。また、誰かにとって自分がそういう存在になれるように、助けを必要としている人に気がつくことができるようにそれぞれも求めましょう。それでは続きに進みます。苦しみを打ち明ける次にイエス様が私たちに求めるのは何でしょうか。読んでいきたいと思います。イエスは言われた。もしできるならというのか。信じる者には何でもできる。その子の父親はすぐに叫んだ。信じます。信仰のない私をお助けください。今のこの父親の言葉が今日の箇所で一番大切な言葉だと思います。なので皆さんの手法の聖書のところも太字にしておきました。で、この父親の言葉というのは信仰の告白とも言えますし、また不信仰の告白とも言えます。信じますというのと信仰のない私を助けてくださいというのは矛盾します。信じますでも信じられてませんっていうことなので。でもこれが本当の信仰です。信仰は自分の中に疑いがあることを知っていながらでも信じます。信じると決めることです。そして助けを求めることです。疑う余地のないことだったら信じることにはなりません。イエス様を 100% 信じられる人はいつでも信じられているという人は誰もいないと思います。またそれを待っていたら一生イエス様を信じることはできません。私たちは誰でも難しい状況になればイエス様を疑います。イエス様は私たちがそういうものであることを知っています。だからイエス様が私たちに求めているのは
1ミリの疑いも持ってはいけないということではありません。そうではなくて、なぜですかと疑いを持ったままイエス様に助けを求めて叫ぶことです。この父親のように信仰のない私を助けてください。あなたが助けてくださることを信じますと叫ぶことです。イエス様は必ず私たちの叫びに応えてくださる方です。それが私たちの願い通りの時と答えとは限りませんけれども、必ず答えてくださいます。そのことは続きのところからもわかります。25節から27節に進みます。イエスは群衆が走り寄ってくるのを見ると、汚れた霊をお叱りになった。物を言わせず耳も聞こえさせない霊、私の命令だ。この子から出て行け。二度と入ってくるな。すると霊は叫び声を上げ、ひどく痙攣を起こさせて出て行った。その子は死人のようになったので、多くの者が死んでしまったと言った。しかし、イエスが手を取って起こされると立ち上がった。イエス様に悪霊を追い出された直後、この男の子の状態は、周りにいた人には一瞬死んでしまったように見えました。でも、イエス様がこの子の手を取って起こされると、立ち上がったとあります。これはイエス様が私たちの叫びに応えてくださるとはどういうことかを象徴的に教えてくれていると思います。イエス様は私たちを死んでいる状態から立ち上がらせてくださるということです。それは到底希望を見つけられないような状況で、イエス様によって希望を取り戻せるときに起こっています。それはイエス様が私たちに起こしてくださる奇跡であって、私たちの力でできることではありません。また、イエス様と永遠に生きることに希望を置いて、この限りある体の命を生きるときにも奇跡はすでに起きています。目に見えるこの世界から自分がいなくなるということも、また大切な誰かを失うということも悲しくないわけがありません。でもこの世界のすべてはいつかなくなっていくものです。その中で私たちは永遠に続くものを信じています。それがイエス様の愛です。その愛のうちに生きるという希望は、この体があってもなくても、今すでに始まっていて、そして永遠に続きます。それを信じて生きられることは、イエス様が私たちに起こしてくださる、それも奇跡です。私たちはその奇跡を日々必要としています。私たちに求められていることは、絶望に負けてしまいそうになる自分のままで、イエス様に助けを求めることです。実は、それが祈りというものなんだということを、残りの2節でイエス様が教えてくれています。28節から29節です。イエスが家に入られると、弟子たちは密かに、なぜ私たちはあの霊を追い出せなかったのでしょうかと尋ねた。イエスは、この種のものは祈りによらなければ追い出すことはできないのだと言われた。私は今回この箇所を改めて参考書を読んだりするまで、ずっとこの29節のイエス様の言葉の意味がわかりませんでした。この種のものは祈りによらなければ追い出せないと言われているんですけど、でもこの箇所のどこにもそのイエス様も父親も誰も祈っている様子はないからです。でも皆さんもお気づきだと思うんですが、お話ししてきたように、この箇所の重要な分岐点は父親の不信仰の告白で、それは弟子たちの時にはなくて、イエス様によって初めて引き出されたものです。
イエス様はそれを、その父親の叫びを、不信仰の告白を祈りと呼んだということです。信仰のない私を助けてくださいという叫びが祈りなんだということです。それは父親だけではなくて弟子たちにも言えることです。弟子たちはイエス様に悪霊を追い出す権能を与えられていましたけれども、それはあくまでイエス様の力によるものであって、自分たちには何も力がないということを忘れていたのかもしれません。弟子たちも自分の力に頼るのではなくて、ただイエス様に助けを求めることが必要でした。ですから、助けられる側も助ける側も自分の信仰の小ささを認めて祈るのでなければ奇跡は起きないということです。今日は修法にいつも載せているメッセージのポイントの文章の中に一つ引用文を入れました。鍵括弧に入っていると思うんですけど、それはこの箇所に関する私が読んだ参考書の一文なんです。紹介します。真実の信仰は、それがどれほど小さく不十分であるかを常に知っている。どうぞ、今日イエス様が父親に尋ねたように、あなたは何を苦しんできたのかと尋ねているイエス様に耳を傾けてください。そして、誰にもあなたを助けることができないように思えても、イエス様に助けを求めて叫ぶことを続けてください。お祈りします。イエス様、あなたは私たちの叫びを聞いてくださっています。そして叫べないような状況にいることもあなたはご存知です。イエス様、どうか今一人一人の心に語りかけてください。そしてあなたは何を苦しんでいるのかと聞いてくださっている声が聞こえるように、どうぞ私たちを助けてください。あなたの霊を注いでください。イエス様、私たちは日々起こってくる様々な状況の中で戸惑ってうろたえて、あなたのことが見えなくなって、自分の力でどうにかしようとしたり、どこに進めばいいのかわからなくなってしまう時があります。希望を失って、悲しみの中に自分を閉じ込めてしまう時もあります。どうかイエス様、あなたがそんな私たちを知っておられて、その状態にとどまるのではなくて、確かにあなたが一緒にいてくださる希望に生きること、そこに喜ぶことができるように、それを私たちに望んでくださっているということを、どうぞもう一度一人一人に分かるように教えてください。どうかあなたと一緒に生きる喜びをもう一度私たちのうちに与えてください。あなたにいつも希望を置くことができますように、どうか私たちの一歩一歩を導いてください。今あなたに向かって歌うときに、どうか私たちの心からの叫びをどうぞ聞いてください。そして答えてください。一人一人の心に語りかけてください。イエス様、あなたに期待して、あなたの名前によってお祈りします。アーメン。